はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、私、スクナというものです。それでは本日も、早速動画を撮っていこうと思います。はい、でですね、本日は、前回最終回って言ってたんですけど、歌本のたたり2ですね。ちょっと調べてみたら、やっぱりもう一個なんか、なんて言うんだろう、ルートがあるみたいで、よし、前回のあの、夢倉 OC 研究所でしたっけ？で、ちょっと私調べすぎちゃったみたいですね。そのまま佐藤総合病院に行ったんですけど、違うルートもあるみたいです。ああ、そうだった。これは前回も見ましたね。で、もう一個の、そのルートっていうのが、携帯を忘れたってしずねちゃんが言ってたんですけど、そこで、携帯だけ取ってそそくさ変える らしいですね。そしたら、ルートが変わるみたいです。はい、この映像は、とあるオカルト研究所にある日突然送られてきたビデオであると。夢倉 OC 研究所。これ、夢倉でいいんですかね？まあいいでしょう。数年前、研究員3名が調査中に謎の失踪を遂げた。未だに消息が不明。しかし、このビデオの発送元がその研究員の一人だと判明した。指紋書体等を調べると完全に一致したのである。なるほど。佐藤総合病院とタイトル付けされたこのビデオには小さなメモが貼り付けられていた。探るな、聞くな。このビデオは現在、夢倉ビルの荷物室にお札とともに収められている。あ、しずねさんですね。あれ、携帯がない。うわ、事務所に忘れてきたかな。あれ。あ、来た来た。はい、というわけでですね、本日は、前回のこれ、セーブデータですね。またここから。で、3階に行って、あ、そっか、荒らされてるの確認か。何これ、なんでこんなに荒らされてるの？はい、ここでオープニングですね。制作パヤーンさん。協力アイマスクアルファ、アルファさん。制作元ウルフ PRG エディター。歌ほのたたり2ですね。で、これを見て、ほんで、ここかな。で、まず自分の携帯を回収するんですよ。電源消すの忘れてたっけってことで、まあ、とりあえずこれは無視してパソコン終了。さてと、携帯も取ったし、もう帰ろうかな、夜遅いし。はい。で、これで前回帰らずにちょっと負荷をしちゃったんで、佐藤総合病院に行く羽目になったらしいんですが、このまま帰ると、はい。これでルートが変わるはず。あ、第一完了。私は、なんだ今の。漢字が読めませんでした。お、新しいとこ来た。鬼頭家、鬼頭さんの家ですね。やったぜ。ただいま、もう寝てるよね。はい、結構夜も遅い時間らしいですね。布団が詰まってて開かない？なんだろう。お、なんだここ。ん？これ以上向こうに行けない。ここは何もない？
特に調べられないのかな？特に調べられないのかな？アスシャワーでも浴びようかな。そうですね。え？ここは？自分の部屋？これ寝たら寝る？寝ないか。え、なんでしょうこの部屋。客室かな？じゃあ1階なんもないので2階。あ、ちょっと、ああ、間違えた。記録だけしておいて、ここは？あ、あら？勝手に進む。あ、自分の部屋か。ああ、疲れたな。たくさん寝よう。ですね、疲れた時は睡眠が一番ですね。祈祷家、1日目。1日目ってことは何日かここで滞在するんですかね。今日から3連休。羨ましいな。今日から3連休か。のんびりしようかな。ということで、なんだ？そんなに詰め込んだかな？開かない？マジか。あ、待って、パソコンがあったな、そういえば。なんかあるのかな？朝からパソコンなんてしない。そうなんですか。あ、何この部屋？空き部屋？お、ここは、何もないんだ。ご両親の部屋ですかね。チェック行きましょう。あ、扉になってるんだ。昨日お風呂に入ってなかったか、今から入ろうかな。はい。おお、出てきた。特に何もなかった。ただお風呂に入れたってだけですね。ここはトイレか。こっちは、物置で特に必要なものはない。お、誰かいる。あ、お母さんですかね、もしかして。お、はよう。昨日は遅かったのね。書類がたくさん溜まってて、今日から3連休なの。体に気をつけなさいよ。はい、というわけで、忙しそうだから話しかけないでおこう。お母さんですね。もしかして、佐藤総合病院であんなことになってたお母さんですかね。で、何をするんでしょう。このコップ昨日から置いてあるけど、片付けない。何をするん？パソコン？やることないし、有名な実況でも見ようかな。お、誰の実況ですかね。楽しみだな。はい。え？で？あ？もうこんな時間？あ、夕方じゃない？一日中パソコン触ってたんです。これ以上やったら廃人だ。朝から晩までパソコン触ってたんですかね。でもやっぱ実況ってなんか一個見始めるとずっと見たくなっちゃいますよね。これホラーゲームとかだったら私は特に先が気になっちゃうので、ついつい見ちゃいますね。え？ 9 時？え？何の音だろう。襖の方からだ。なんかどんどん行ってますね。え？襖なんか、ああ、こっちか。お、びっくりした。開くのかよ。気のせいだったようだ。そうみたいですね。あ、お母さん。昼間ね、寝室に布団を取りに行ったの。そしたら赤くて黒かったの。なんだろう。え？どういうこと？赤くて黒い何かがいたのよ。そうなの。え？ムカデのこと？違うわよ。何がいたんだろう。何かしら。何かを考え込んでいるようだ。うん。何かを見たんですかね。さっきもなんか音鳴ってましたし、ひょっとすると何かいるのかも。特に何もない。何もないんだ。え？お母さんに話しかけたら何かあるのでは？
何かしら。特に変化ないですね。これまた2階に。このゲームはあれなんですよね。フラグ回収しないと物語が先に進まないので 詰まったら片っ端からいろんなとこ調べていく必要があるんですけど、難しいんですよね。あ、勝手にまた動いた。あ、ここ。何がいたんだろう。気になるな。ここ？なんかいたのかな？何もなさそうだけど。赤くて黒い何かですか？あ、ごはんよー。あ、お食事ですか？あー、間違えた間違えた。記録。で、リビングに行けばいいのかな？あ、そうですね。準備するわね。いつもは準備してあるのにな、電気もつけてないし、何かおかしい。ん？何かおかしい？お母さん、なんか変になっちゃったんですかね。ごちそうさまでした。お風呂入ってくるね。ふんふんふん。てんてんてん。何かおかしいんですかね。だいぶご機嫌が良さそうですけど、明日のご飯は献立について考えているようだ。明かりつけないんですかね。何かお母さんにいい言葉でもあったんですかね。何するのかな。トイレ？したくない。お風呂？朝入ったしな。あ？その後お風呂だな。あ。お、びっくりした。あ、すっきり。あー、なんだ。カットされるんだ。すっきりしたな。寝るまでに時間あるな。またパソコンしますか。寝る前にちょっとだけ。これ以上やった。うわ、びっくりした。え？ドア？おう。デオン、赤ちゃん？デオン、赤ちゃん、デオン、赤ちゃん。赤ちゃんって聞こえるんだけど、お母さんかな。ちょっと男の人っぽい声だった気がするんですが。あれ？誰もいないじゃん。なんだあれ、薄気味悪いな。もしかして赤くて黒い何かってあれか？お母さんいなくなって、あ、いた。れ、お母さん2階に来なかった？え、行ってないわよ。行く用事がないもの。そっか。さっきのは何だったのかな。何だったんでしょうね。何をしようかしら？何をしようかしら？なんだかおかしな一日だったな。まあいいや、寝よう。連休初日が終了。ん？の部屋ですかね。この人はもしかして。おっ、急だ。え、何でしょう。あ、また。消えた。え、何これ。え、なんかしなきゃいけないの。なんだ、なんか嫌だな、この感じ。ってる？はあ、夢か。怖かった。夢落ちか。よかった。 鬼頭家2日目。あー、時間、あ、まあ、2日目までやってじゃあ終わりましょう。あー、なんだか寝不足だな。嫌な夢だった。これじゃったら廃人だ。もうパソコンはしないんですかね、じゃあ。お母さんは、あれ？お母さん出かけた？マジか。お母さん出かけちゃったか。物置だ。特に何もなさそうですね。意外にじゃあ何かあるのかな。おお。いやー、思い出したくない。全くです、あんな気持ち悪い夢。え、何これ。え、こんなところに亀裂が。なんで。昨日までなかったのに。
おびっくり。何でしょう。もしもし。あ、タケルさん。前作謎だった人物その2。あ、しずねか。よかった、つながった。タケル、全然連絡ないからどうしたのかと。ほうほう、何でしょう、恋人ですかね。心配したのはこっちだよ。全然電話出ないし驚いた。え、電話なんて来てないって。いつもそうやっていつも理由つけるんだから。嘘なんか言ってない。とにかく無事でよかったよ。何のことよ。まあいいけど、私今3連休なの。はあ、どっか行こうだろ。先読みしないでよ。無理だって、俺は仕事なの。あ、そう。とにかく声が聞けてよかったよ。じゃあ、何なのよあいつやっぱ男の人って急が。あれ、セーブポイントいっぱい。どうしましょう。記録1からまたセーブし直しましょうか。もうおそらく前のデータはいらないよね。で、え？え？あれ、暗くなった。雨降るのかな。本当ですね。雨雲か。おいおいおい、びっくり。お母さん。あ、お母さん、どこか出かけてたの？てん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 。お母さん？母の様子がおかしい。本当ですね。大丈夫か？反応がない。何か考えているのだろうか。なんかそんな雰囲気でもないけど、大丈夫なの？お母さんも呪われちゃった？お母さん？反応がないらしい。大丈夫かな？あれ？お、お、お母さん？え？お、お母さん？さっき和室にいたんじゃ母に反応はない。なんだか怖くなってきた。とりあえず様子を見ようかな。母に反応はない。え？お母さんどうしたんでしょう？お母さん反応してくれ。え？え？お母さん？あれ誰だろう？どうなったですか？え？気持ち悪い。いやー、誰？アグレッシブなドアノブの覗き。鍵開けられた？あれ？お母さん？てかさっきの人すごいアグレッシブな覗き方してましたね。脅かさないでよ。よかった。しずねが起きてて、家に入れないかと思ったわ。え？どういうこと？どこに行ってたの？っていうか、家にいたんじゃ。変な子ね。今日は遅くなるって朝行って言ったでしょ？聞いてないよ。ん？朝って、でまだ私起きたばっかりだよ。そうですね。おしいのは母さんだよ。さっきいつまで寝てるの？もう夜中の3時よ。え？どういうこと？このしずねさん丸1日寝てたの？え？そんなわけない。本当だ。どういうこと？熱があるんじゃないの？もう寝なさい。休みだからって。うるさい。なんなのよもう。はあはあ。おかしいよ。おかしいよ。冷静になろう。母に謝罪のメールを送った。どういうことでしょう。なあ、びっくりした。あ、お母さんからメール。私こそごめんなさい。疲れていたのでムキになってしまった。分かってくれないのもしょうがないよね。また選択肢ですか。今日はとりあえず寝ましょう。とりあえず寝るね、おやすみなさい、ということで。あ、終わった。あ、祈祷家3日目。3連休最終日ですね。休みの日ってあっという間ですからね。今日は雨か。パソコンはしない。この部屋には季節だけ。この部屋には何？お母さんえ？お母さん？母に反応は、え？これ何？バグ？バグかな？なんかバグな気がするな。昨日のお母さん消えてない。あれ、またお母さんどっか出かけてるんですかね。トイレ、何もない。お風呂場。あ、昨日お風呂に入っていなかったな。これ前、おわ。え？え？あのアグレッシブお姉さんが。え、どういうこと？
停電が起きたかな、それとも電気の調子がおかしかった。何これ、これしずねさん抜け毛が抜け毛がとんでもないことに。どういうことだ。でもちょっとあのシーンいろいろと問題がある気がするんですけど、このまま公開しようかな。まあ 2D だし大丈夫でしょう。で何をすればいいんでしょう。何か、なんだこれ、間違えた。何これ、仏さん、なんでこんなところに。鬼頭しずね、めっちゃ顔歪んでるけど、鬼頭しずねさんのお墓じゃねえわ、祭壇じゃなくて仏壇。いやー、何なのよこれ。助けてお母さん。お母さんはどこなの。とりあえず家を出よう。何これ、お母さん、お母さんここにいるじゃん。お母さん母に反応はない。冗談、ちょっと出ましょう出ましょう出ましょう、この子いられないわ。ではでは、なんでなんで開かないの、なんでなんで、もしかして私呪われてるのかな。お母さんだ、かけ直そう。頼みの綱、お母さん、ん、なんかあれ、もしかして着信音。でもさっきのちょっと話戻すんですけど、あら消えてる。風呂のシーン大丈夫ですよね別に。まあ、ダメだったらダメだったら。でお母さんのこれもしかして携帯の着信音。1階にはね、お音でかくなった。おう、もしかしてこの中にいるの。かくれんぼが好きなお母さん、少し空いている。顔、お母さんのと携帯。いやー、なになになに、どういう状況。お部屋真っ赤だけど。なになになに、どういうこと。お家出たい。お迎え。やばいってやばいってやばいって。助けて助けて。死にたい、殺して。誰。たける。しずね、助けてくれ。殺して。しっかりしろ。たける。うわぁ。お母さんが。死んじゃったのお母さん。マジか。たけるは私を保護して警察に連絡した。私はたけるの部屋にしばらく住まわせてもらうことにした。お母さん、303部屋。号室じゃないんですね。はい、というわけで、切りがいいところまで来たので、本日はこの辺にしましょうか。で、ちょっと、話の展開がすごかったな。とりあえず、歌のさんじゃなかった、しずねさんにも呪いが来ちゃったみたいですね。1のしずねさんと同じように、まず家族が殺されましたね。で、これ、たけるさん大丈夫なのかな？心配ですね。多分このまま行くと、どんどん呪いが進行していくっていうパターンなんでしょう。はい、というわけで本日はこの辺にしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録やら高評価やらよろしければお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。